ラングリッサの輝きよ。かの者の傷を癒したまえ。闇の力の前にひれ伏せ。かの者の傷を癒したまえ。動いて竜巻となれ。かの者の傷を癒したまえ。闇の力の前にひれ伏せ。かの者の傷を癒したまえ。
者の傷を癒したまえ。かの者を守りたまえ。力をとっと味わうがいい。かの者の傷を癒したまえ。剣となれ。風よ、動いて竜巻となれ。かの者の傷を癒したまえ。